岡山市の三君小学校では94人の児童が卒業しました。児童は一人ずつ名前を呼ばれ、校長から卒業証書を受け取りました。3年生の時には新型コロナの影響による長期休校で自宅学習を余儀なくされた時期もありましたが、6年生の1年間は修学旅行などの学校行事を制約なく行えたということです。いろんな友達とかいろんな思い出ができたので、とても楽しかったです。お手本になれるような中学生になりたいなって。友達と離れることが多いのですごく寂しいですけど、頑張りたいです。岡山市では今日85の一律の小学校で卒業式が行われ、合わせて6044人が学び舎を巣立ちました。